れでいけてるかね。さっきのクッキングシミュレーターのあれやね、チャットがそのまま出てもってるわ。もろさん。よっしゃ勉強だ。ブタブタパンくんさん。ですです。モロさん、いらっしゃい。よいしょ、来ますか？もうちょっとひとまつ。でももう3人になってるかな。よいしょ、ほな行きますか。うん、ポチ。ちょっとね、叫んじゃうとこもあるかと思いますけど、ご了承ください。前回でアイテムがどう使えばいいのかとかは分かってんけど、うん、いかんせんマップがランダム構成やから、そうだよね、どこに何があるとか覚えるゲームじゃないからな。どう使うかは覚えれるけど、それがきついんだわ。もろさん。驚かし要素多めですか？ね、鉢合わせ要素。鉢合わせたりしたら、驚かされる。グロースティックで、グロースティックの使い方やっと分かったよな。でこれ今ヒューズやろ、電源入れたりすんねんな。でこれ消火器、これが大事。ほぼ唯一の攻撃手段やもんな。危ね、あれ今監視カメラね。監視カメラがな、厄介やねんな。これ何ちゃうか。何これ。なんかあれあったらな、一発攻撃避けれる可能性はあんねんな。前多分そんな感じやった。真下を通れば大丈夫か。ここは、これが救命艇やな、救命ボートやな。これを膨らまして脱出すると。今んとこ順調っすよ。あんなとこにも監視カメラあんのか。お、またヒューズや。これはログか。うるさいから省略です。これジャイアンか。なんか今変な音したな。聞こえたぞちょっと。うわマジかマジか、危ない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 。ムキムキ男かもしれんなこれ。
ね、敵もねいろいろ変わるから、敵もランダム要素。オッケーオッケー。ここ行ったよね。もうこの回はオッケーね。危ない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 。オッケー。これリーンもできるからこのゲーム。クイッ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 とね壁越しからひょこって出たり。ここなんもないかな。なんか変な音したぞ。なんじゃ。よいしょ。危ない危ない危ない。マジ監視カメラここ多いな。多分まだ足音そんな立ててないから、あいつも来てないと思うねんけどな。なんだこれ。あ、潜水艦のフラッシュライトや。まだ大丈夫やな、全然。なんせまだ出会ってもないもん。あかんて、あかんて。うわ最悪。嘘やん。ミクロミクロさん。チラリ。ちょうど来たところでやられた。びっくりした。びっくりした。なんか嫌な予感したけど、あれか、青いやつやったんか。ガリガリ君か。うわ。まあね、ガリガリ君は急に出てきて急に殺してきます絶対このレンチ持っていったら強いのにな。パイプレンチ。よし。で一回死んでしまうと最初からです。でマップも構成が全然違います。目もめっちゃ落ちてんな。いらんけど。なんもないか。
ああ、目覚まし時計ね。これ設置して敵をおびき寄せるってことだよね。そうね、壊さないといけない扉とかあって、まあでも自力じゃ壊せないから、怪物を読んで壊してもらうっていうね。うわ、やばいやばい、終わった終わった終わった。あ、やばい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 。やっぱロッカーロッカー。やば、来るぞ、来てるな。ちょっと待って、マジで怖い。いや絶対横おんねんって、近くに。いやもう出てええんかな。いやおるな、まだおるな。マジこいつら執念深いからな。ふう、もうええかな、出よ。こうやって追われると、さっきのこうしらみつぶしに探してたやつとか、探してたフロアか、忘れてまうんよな。3階だっけ。あ、ここは見た。危なかったな。ちょっと一瞬気づくの早かったから逃げれたけど。嘘やろお前、またおんの。今またおったぞ。今嘘やろ。えってちょっと目印でもう置いとこう。ちょっとこの回いかれんわ。ダメーってやつや。ゲームチャンネルクータロさん。パイプ半濁点、こんばんは。クーターさんこんばんは。なんもねえか。よし。あ、ここ潜水艦部屋やな。はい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 。なんかないかな。足音、バンバン足音聞こえんな。さすがにこうへんよな。でこのヒューズをはめ込むと。ゲームチャンネルクータロさん。ホラー苦手なので、挨拶高評価バチコリをし逃げさせてもらいます。わら。チャンスか。まあまあ、高評価ありがとうございます。またね、起きるとか、怖くない時間帯によかったら見てください。近く来てるよな。バカ近いぞ。ちょっと回改めるか。オレンジ色のムキムキやな、ほんまに強いんよな。巻くんが結構難しい。
なんかあるぞ。うわ、フレアガンやん。すごっ。こんなんあったんや。俺知らんかったわ。あ、いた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 。いった。あー、定規でやけどした。ちょっとあっちも先閉めとこう。転ばぬ先の強い。あ、いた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 。死ぬ死ぬ死ぬ。せっかく最強の武器取ったのに。使わずじまいじゃダメでしょ。なるほど。これ武器かな。武器よな。てか今7人見てんの。すごっ。ありがとうございます。あ、これは潜水艦用のやつやな。オッケーオッケー。潜水艦の溶接キットや。あー、ガソリンか。でも今ガソリンはそんないらんねんな。ちょっともう早いとこ使うもん使うか。オッケー。溶接キットやな。これやな。とここやね。あ、ちゃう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 、やってもうた。こういうことや、こういうことや。ちょっと溶接荒いけど。これね。 OK。 であとはあとバッテリー入れてヘッドライトやね。 OK。 これがまた難しいっていうか、いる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 。やばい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 。やばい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 、入ってきてる入ってきてる。どこ行った。あれどこ行った。あそこいるあそこいる。ハマってる。やばいやばいやばい。見てる見てる。どっか行ってくれ。よしよしよし。危ねえ。怖っ。ムキムキ男おったな。あいつまだ帰ってくるんちゃうの。だって同じ階にいるのが嫌やな。
逃げるとき自分の邪魔になるからな、こういうのは。あ、これヘッドライトじゃね？あ、来た来たけど、このライトいらんわ。はい。あー、ガソリンはええわ。来たな、ヘッドライト。最高やん。真上にいます。いや、近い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 よ。もう真上やな、ほんまに。やばいやばいやばい。ほら、ちょっと待って。ちょっと待って、フレアガン使われんかったんけど。もう嘘やん。あんなためなあかんの？ちょあかん、もう初めてすぎてそんな打つの躊躇してたん？ほんまか。早めに打たなあかんねんな。よし。いやー、むずすぎるわ。ライターはいらんな。OK。いや、またフレアガンあるやん。よいしょ。なんかないかな。いや、いらんな。いらんもんしかあれへんな。あ、ここちょっと開けるか。これで OK で、このチェーンか。これは救命ボートの時に使うやつやね。なんもない。あ、グロースティック。この目印のグロースティックが最高。他はなんもない。壊されへんかった部屋なかったっけ？ちゃうな、ここちゃうな。
ライダーチャンネルさん。またまた10簡単不私を寝せない気ですか？そうですね。そんな簡単に寝てもらっちゃ困りますよ。ここやね。だからここに矢印置いとくか。 OK。 今持ってる装備マジ対抗手段ゼロやからな。どうしようかな。お、消火器だ。気休めの消火器。そうか。ここ今2階やったな。とりあえず2階を全部調べて、そうだな、結局しらみつぶしで調べないとあかんからな。よいしょ。なんかぐちょって嫌な音したな。にゃんの影からさん。おはよお、にゃんちおはよう。にゃんの影からさん。おやすち。う。おやすち。かわいい。なんもねえな、いいもんが。グロースティック1本ぐらい出てもいいけどな。にゃんの影からさん。キルギスの美女めっちゃ可愛い。キルギスの美女。またえらいとこついてきたな。キルギスってどこらへんや。結構ヨーロッパになるんか。ちょっとあらにゃんの影からさん。スタイルエロい。スタイルがエロい。回すか。金髪美女っすか。僕も金髪は好きやからな。にゃんの影からさん。そう。なんか今あかん音したな。にゃんの影からさん。ショートもいる。にゃんの影からさん。また後で。また後で。はいよ、お疲れ。にゃんの影からさん。コメント入れる。あざっす。最強の桜。やっちゅう。って今来てたよな。よし、ここ壊してもらおう、とりあえず。来てるよね、来てるよね。そこにいます。多分ラジオと閉ざされた扉を壊してくれるはず。
怖えうわ、やばい、来てる来てる来てる。あかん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 。開けんといてよ、やめてよ。あかん、絶対そこ止まってるやろ今なあ。ちょっと待って、出られへんねんけど。オッケー。ここ壊してくれへんかったん？嘘やん、そりゃねえわえ、どうしよう。まだ音出るもん取らなあかんな。あ、こっから出てきてたんや。そう、こいつ通気口を渡ってくるからな。めっちゃ怖いんやね。ちょっとこれ投げてみるか。怖いんかな。うわ、それ終わったパターンやん。これがあるってことはもういつ出てきてもおかしくないんよね。ちょっとマジここ壊してほしいな。ここはそうやね、スチームが。でこれがヘリコプターや。え多分チェーン切って、この燃料入れて、でここの扉を開けたら逃げれますよっていう。なんか変な音してんな。なんかマジで変な音ばっかりするんだけど。うわ、やってもうた。やばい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 。どっちから来る？
巻いた。いやマジ簡単に負けんのよこいつは。来てたな。なんかないかな。よし、今回はガリガリ君か。多分な、ガリガリ君が一番マシやねん、敵の中で。危ない危ない危ない。これ船長室か。オッケーオッケー。ここないか。この前な鍵があってんけどな。近い。でこれここやねん。はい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 。そうっすそうっす。そう、この前はこの救命艇で脱出する寸前まで行って、この救命ボミクロートミクロさん。ドンパチした。マジでおめでとうございます。このね救命艇を海に落として、であと僕も乗ればいいだけっていう時に急ぎすぎてこっから飛び降りて足骨折っていう。あ、案外あんねや。はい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 。ちょっとここに置いとくか1個。なるほどね、潜水艦のライトか。こりゃいいぞ。多分な近くまで来てんねんな。なんか変な音すんねんな。うわ、マジかそっちか。くそ。うわ、来てる。まさかそっちから来るか。うわ、おる。なんか今手足見えたぞ。あ、いた。やばい。鬼ごっこになってるよ。
ブジェクティブアップデート。ああ、巻いたな。とりあえずこっちまで持ってっとくか。OK。あ、これはあれやん、潜水艦のバッテリーやん。マジっすか。あ、これダクトテープか。いややばすぎる。それはやばすぎるって。アホちゃん。リフットゲームズさん。お休みのお供に来ました。あリフットゲームさんいいっす。あ、来てる。やべえよ、もうやめてよ。あ大佐ゲームズさん。こんばんは。関狼はクリアしましたか？お、大佐さん久しぶりです。赤狼はですね、1周目のラスボス未だ倒せず、遺憾のままちょっと置いてますね。第3形態まで行くねんけどマジでちょっと今持ってるもんが多すぎんなこれ。大佐ゲームズさん。やっぱりなら。やっぱりそうなんですよ。いやー、赤狼クリアしたかったなーっていうのはおお、もう引っかかってるよ。オッケーオッケー扉が殺しに来てる。これなんかあんの？なんかあんのかな。ちょっとこれで鳴らしてみるか。はい、さらばじゃ。一回潜水艦室行くのもありやけどな。ちょっと一回潜水艦室行こう。ちょっと持ってるもんが多すぎるわ。あかん、今あかん落とした。またかろうじて見つかってないね。オッケーオッケー。時間見たらもう12時だ。10簡単船なくちゃスマイルマークおやすみなさい。配信頑張ってね。ニコニコ顔高評価ポチ。お、ミクロさんあざっす。いやーもうミクロさんあれやんドンカツも取れて最高やんまた明日も頑張ってください。おやすみなさい。ここやんね。ここじゃなかったっけ。あ、ちげえ3階じゃないな、1階やもんな。ここじゃねえよ。ここじゃねえやん。ちょっと待って、マジで
マジで潜水艦の部屋がマジ思い出されん。多分ここ電話とかあったんじゃないの？そうやね、ここ電話あるやんね。電話分かれへんね。今のダメな音しちゃう。ダメな音せんかった。あ、嘘だ、嘘だ。来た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 。絶対生き残ってやるからな。あー、来てる来てる来てる。くちゃくちゃ稲が来てるわ、くちゃらが。あ、待って。ちょ待って。あ、自分から一方塞がりのとこ行ってもうたな。やばい、消火器ってほんまに一緒やねんな、ひるむの。やば。あかんわ。うわ、結構集まってたのにな。今日こそはクリアしないと。よし、頑張っていくぞ。OK。ここは、ああ、上が船長室か。了解です。ちょっとこの回もうちょっと調べてもいいけどな。で、開けれる扉も開けとく。絶対詰まるもん。マジライトってほんまにいらんな、こう考えたら。めっちゃいらんかもしれん。危なっ、危なかった。あれ監視カメラ見つかるとマジで厳いからな。なんも、あった、ヒューズ。ヒューズは何個あっても嬉しい。あー、ここは何もないな。これフライパン持ってったらええやん。なんか近いな。外れ部屋ばっかりやな。
あ真下安牌かな思ったけどあかんかったな。あれなんなんやろな。ここでフューズをガッチャンコ。オッケー、開いた。これがなんなんやろ。ライフパックみたいな感じなのかな。ふう。この回は全部見たね。この電気が消えるのはありゃあかんやつや。来てる証拠や。どっか行ったな。なんかめぼしいもんないな。いや、来てるっぽいねんな。危な。これはこれ何。あ、コップか。マグカップか。いらねえ。とりあえずここら辺をバチコリ見ていきたいですね。あ、ダクトテープ。あ、治った。これもう仕様なんかほんまに敵が来てるのか分からへんねんけど。大丈夫。やばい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 。閉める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 。もうええって扉バリクソ閉めてたのに。いやー、あいつ厄介やな。ちょっとトイレ行きたい。一回数分だけお時間ください。ちょっとトイレ行ってきます。ユキットゲームズさん。あいつ怖いな。
ブタブタ&パンくんさん。トイレ休憩なう。ブタブタ&パンくんさん。超能力系男子やったわ。ユキットゲームズさん。いろんな敵がいるのね。ブタブタ&パンくんさん。パワー系、ステルス系、超能力系。よし、戻りました。そうなんよ。マップ生成がランダムだけじゃなくて、敵の種類もランダムなんよ。毎回。そう、やから何が来るかみたいな。ちょっとデドバ要素ある。いやー、マジで、今日で脱出してこのゲーム終わりたい。それかもう一回脱出したいな。で、他の脱出方法を試してみたい。とりあえず今回は何でもいいから一回脱出する。これ目標ね。よいしょ。ライターか。しけてんな。マジでこれマップほんまに覚えられへん。クロスティック。これで目印するよね。重要なとことか。にゃんの影からさん。ただいま。お、にゃんちゅうただいま。ただいまじゃあおかえり。来た来た来た。潜水艦の溶接キットね、これが。こっちは OK。次左か。にゃんの影からさん。マジでスタイルエロい。まにゃんの影からさん。まだ見てた。ほんとね。クロスティックもうええな。いらんな。にゃんの影からさん。外人別門。ちょっとよ。こんなん何があんねやろ。これのちょっと待ってよ。こうするとポケモンゲットじゃと。思いのが敵が近くに来てる気がすんねんけどな。近いな。これジャイアンやな。これ多分ジャイアンや。なるほど。マグカップかよ。いらんわ。それないわ。でこう何階や。3階か。地下目指すか。いやもう先
先に潜水艦修理してもうて、そうやね、これで溶接しよう。はい、これ謎解き以外にももう一個使えるっぽいんだけどな。もうちょっとこっちからいるな。そこにおる。なんもないわここ。いや広いまあ広いここ。ふう、間違えた。とここにちょっと投げとくわ。潜水艦だよって。ここ通路やね多分ね、もろさん。ざっくりこのゲーム調べてきた。お、まとめてみるとまあハラハラドキドキホラーありの脱出ゲームね、そのなんかいろいろ詰め込んだやつもろさん。落ちてる。脱出方法3つあるんですね。あ、そうなんよ。僕がね、今なんで分かってるのが3つやねんけど、多分それで全部やってるね。そう、ヘリコプターと潜水艦と、あと救助ボートね。で前回救助ボートでもう、最悪や最悪や最悪や。でもあいつ降りられへんのか。降りられへんっぽいな。あほやん。おお、降りてきたマジかよそりゃ聞いてねえわ。あ、やばいやばいやばいそりゃ聞いてねえ。で前回そう前回のあらすじは救命ボートでもう全部ね修復して、まあ、空気も入れて着水もしてで、あともう救命ボート乗って逃げるっていう寸出のとこでなんていうの、高台から飛び降りてしまって死に至るともはや敵に倒されるんじゃなくてちょっと調子に乗ってしまって死んでしまったまだ近くおんのかよ。もろさん。自滅かわらわら。ほんまにこんだけ頑張ったのにクソーみたいなしかも即死っていうよりもなんか死に方がなんか足骨折してもう動けなくなってもう動けないってことはもうイコール死だよねみたいななんかそんな感じの終わり方。またラジオあるやん。うわラジオ重ね掛け無理なんか。
わ。でライターいらん。消火器やね。はい。でグロースティックチャージして、フレアガン撃つまでにめっちゃ時間かかるっぽかったよな。あ、今おったな。足音めっちゃ近かったな。あ、センナイズあるやん。今ここ。はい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 。あ、もうこんなん見てなかったわ。え、そんな近かった。ごめん、そんな近くとは思わんかった。正直ね、正直そんな近くとは思わんかったわ。やろう。まいだか。もろさん。びっくりした。わら。ほんまに急に来るから、このゲームは。いや、いるな。どっちかが来るぞ。あ、動かれんわ。扉ちょっとごめん。扉蹴飛ばすだけ蹴飛ばして終わり。急すぎてちょっと咳込んでもった。そうは効かんで入ってもうたやん。ちょっとマジ動かれん。あ、ポンプここにあるやん。あとガムテープとチェーンで修復可能か。あ、グロースティックいっぱいある。でももう3個以上持たれんからな。あ、でこれ潜水艦や。今何やってたっけ。あ、まあこれ必要なんか。ちょっとここに置いとくか、これはな。でここにありますよと。いやーマジでこの回にいんのほんまにやめてほしいな。おーし、おすおす、こんばんは。ムキムキ来たよ、ムキムキ。さすがにここまで来れんやろなあ。あー来てるわ。ちょっとこいつマジ巻くんがほんまにしんどいんよ。執念深いからな、ムキムキは。どこ来てるな。うわ来てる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 。ちょっともうやめて、もうほんまにもうちょっとフレアガン撃つか。ちょっと痛い思いみんな分からんようにな君は。あ、やばいやばいやばい、やってもだやってもだやってもだ、やばいやばい、追いつかれる。
ちょっと待って。あかん、弾ない弾ない。ちょっとあったれへんやんけ。やばいやばい。やばいやばい、来てる来てる来てる。ちょっともうやめて。もうなんかもう小学校ぐらいの終われへん鬼ごやめて、もずーっと後ろが追っかけてくんのほんまに嫌やった。マジであいつすごいんよ。ムキムキ当たったやろ今、当たったやろ。ちょ待って、フレアが意味ないんか。ずーっと。でもフレアがめちゃくちゃあれこれじゃん。どっちから来る。あ、そっち。あ、もうないもうない。フレアがないっす。切れました。ちょほんま終われへんねこれ。一回外出たいわ。あ、やばい。あ、積んだかも。積んだわ。ちょっとこの無理やわ。終わったわ。ロッカーないもん。積んだわ。あ、巻いた。危ねえ。やばい、近い。近くにはいるけど、にゃんの影からさん。こんばんは。こんばんは。いやほんまシャレなれへんなよ、もうあんなに追っかけられたら。であかんな、ここも見たいのにな。あいつおるから見られへんわ。違う方行くか。これでおびき寄せつつやね。にゃんの影からさん。初見みたいなもんです。君はもうずっとおるよ。長いことおるよ。にゃんの影からさん。初見みたいなもんです。これをさ、こうしたいわけよ。もろさん。一度に2体と遭遇することある。いや、ない。それはさすがにない。それエグすぎ。いや、ちょっと待って、マジでむずい。これどうやってやんの。どうやってカーソルに入れんの。ちょっと荒ぶらんといて。ちゃう。ガソリン持って入れるんか。いや、漏れてるし。バリバリ漏れてるし。どうすんねんこれ。全然分からへんねんけどこれ。もう荒ぶってるし。喜んでんの。
こうですか？美味しいですか？あ、もうガソリンなくなったわ。いやマジで仕様が分かれん。あかんな、これフレアガンもあかんわ。引退や。で、よいしょ。階段を駆け下りて、ここでこのねライトをつけるわけですよ。あら不思議、一つが二つに増えました。よしよし。今一番進んでるのは潜水艦や。あとヒューズで上の操作モニターを直してバッテリーを、この潜水艦のバッテリー復旧させればこれ逃げれると。これが何のためにあるんか分からへんな。あとヒューズとももさん初見ですパイプ店。お、ももさん初見さんですね。いらっしゃい。ちょっとねホラーなんですけどあれもここ来たな。これどうやったっけ、こっち見たんか。よかったらねゆっくりしててください。今やってるゲームはまあこの主人公がナンパ船で一人目覚めて他のにゃんの影からさんあ僕も初見です。ちゃうやろ、もうずっとおるわ君は。ナンパ船で一人目覚めて、でこっからどうにか脱出しようとするねんけど、その脱出しようとしてるさなか得体の知れない化け物と遭遇してしまうっていうね、そういうまあホラードキドキ脱出ゲームです。にゃんの影からさんナンパ船でナンパ船わらわら。いやいや、わらわらじゃない。それ、自分で桜つけてどうすんねん。ここら辺は、まだ見てないんか。ももさん説明ありがとうございます。助かります。モンさん何で来たんですか？これで、モンストラムで検索できてないんか。じゃあ、どうしよう。こっちやな。あかん。身長低いんか。このコンテナには何かが落ちるはずやねんけど、自分が落ちたわ。ももさんホラーで検索してきました。あ、そっか、ホラーでカッコ付けしてたんや。いや、まさかここでこうソースとは思わんかったな。こんなにゃんの影からさん消火器が強いです。消火器ね、でもね、一瞬なんよ。ほんまに一瞬食い止めるだけで、それよりも強いと思ってたフレアガンが当たってもビクともしなかった。意味なさすぎ。ごめん、ちょっともう道迷ってきたわ。ここどこ？ここ、あそこか。で脱出しようにも。ももさんいつも動画でホラー実況を見てるのでなんだか新鮮。おにゃんの影からさんおやすみなさい。早いな、なんちゅう。おやすみなさい。で今ね3つの脱出方法があって、ヘリコプター、潜水艦で救命ボートで、今一番進んでるのは潜水艦で。にゃんの影からさんももさんゆっくり見てください。あざす。もうにゃんちゅうそういうとこあるから、もうね、優しいでしょ。にゃんの影からさん僕はもう眠。寝れるときに寝なあかんよ。危な。ももさん
結構怖いのかな。遭遇するまではなんか微妙やなと思ってたけど敵と遭遇したらね、もうバチクソ怖いわてか焦る。多分今回ね、ムキムキゴリラやったかな。なんかもうこれ死んだらもういっちゃん最初からスタートになるんやけど、いや、いるな。ちょっと待ってよ。近くにいるな。いるぞ。来そうやな。よし、ラジオで誘おう。どうかな。これ一応リーンもできます。あ、来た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 行った。向こう行った。ムキムキゴリラお呼びですかみたいな走ってきたな。まあ、あんな感じのやつが鉢合わせると死ぬまで追っかけてきますももさん。こはわらわら。あいつ何してんねやろ。もろさん。どこ行った。わら。あ、出てきた出てきた。こっち来んなよ。こっち来る。うわっお前バカか。ももさん。マッチョ、わら。危ね。ムキムキマッチョすぎやろ。おお、走ってったわさっそうと。壊さんかった。壊してくれへんの。もろさん。こいつが骨折ってくるやつ。ボッキボキにねうわ、ラジオ効果なかったんか。ももさん。猫背。猫背ってか、もうなんかもう肩の筋肉ありすぎやろ猫背であんだけ筋肉ついたんかな。行き過ぎ先輩さん。これは骨が折れる作業ですね。誰がうまいこと言うてんはい、奥さんいらっしゃいいや、近かったな今。まあ、あんなやつがうろちょろしてるんですよ、この船内に。そりゃ逃げたくなるよ。あいつ二人っきりやで。何この音楽。え、何、追われてんやん。めっちゃ怖い音楽になれてる。うわ、来てるし、おいパーやばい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 。いやー、来やがったか、ついに。この主人公走るのバチクソ速い。来てます来てます来てますあかん。あ、来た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 。なんかちょっと待ってる感あるけどなちょっと慣れてきたから。最初もマジでもうめっちゃ怖かったから。あ、来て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 。あかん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 。ももさん。怖くない怖くない。青文字、ウインク。やばい、近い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 。ほらジャストミートプシュー。はい、どうぞお借りください。で、これね、後ろもね来るんすよ。こっちも来るんすよ。ほらねお、あ、マジかよ。ついてたんかよ。で、もう一回来るんですよねいや、ほんまにこれ何回も右肩だけごついな。やばい、切れた切れた。あかん、早せな。どっか行ってくれ。よしよしよし、どっか行った。そうなんよ、ここで何回も食い止めなあかんのよ。行き過ぎ先輩さん。
傾向と対策バッチリできた。こいつとはもう慣れ親しいんだからな。前回うわ来てる来てる、いやあかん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 あいつも傾向と対策傾向と対策バッチリや。あんな来てるな。ちょっと隠れるかモロッカーに。最終手段。近いな近いな。目の前飛んじゃう。うわっやばやばい、非常にまずい。帰ってった。いやすぐそこにおる。めっちゃ雄たけびあげるやん。帰ってったわ。ももさん。怖いて怖いて怖いて。めちゃくちゃ叫ぶで横でおることも知らずにな。ももさん。行きとどまる。わら。大丈夫です。これは全部フィクションです。もうね、そう思ったら大丈夫。てか早う謎解きせなあかんのに。あかんな。そうや、潜水艦はあとフューズと潜水艦用のあれやね、バッテリー、それを取れれば脱出できると。よいしょ。よし、気合い入れていくぞ。あ、もうここら辺見たんやったっけ。うわ、またあいつも近くおんな。この回見たんか。ほんまに全然このねマップが把握できへんのよ。マジマップ欲しいねんけどな。あ、ここがあれか、ラジオ壊されたとこか。この入れない部屋に絶対レアアイテムあるんよ。あ、あれや、潜水艦のバッテリー、あれ絶対必要や。行き過ぎ先輩さん。このゲームおもろいな。ちょうど明日何もないし、クリアするまで見ます。僕もね、明日何もないんでね今日はね、ほんまにいや、来たー。前回脱出できなかったから来てるかな、ちゃんと。大丈夫。あ、来てるね今回絶対脱出したいんよ。はい。いやマジ前回脱出寸前ちゃうわ寸前まで行ったのに自分のせいで死んでもうたからな。来てるか。ちょっと向こうはお預けやな。なんか時間経てば経つほどおった、あいつと鉢合わせる率めっちゃ高くなってんだけど。ももさん。昔お化け屋敷で追いかけられた時にお化け役パンチしたのを思い出しました。大丈夫、その人鼻折れてないもう多分ほんまになんやろ、幽霊と会ったらパンチすんなやろな、そんだけ近づかれたらでもそんだけ攻撃できるってことは多分大丈夫、そんだけ強い意志があるからそんな寄りつかへんわ、大丈夫や。
お化け屋敷も長いこと言ってへんな。でもね、なんかあったら行きたくなるんよな。おぷぷぷぷ。そう、怖いもの見たさやから。そうやね。ホラー好きで見に来たってことはそういうことやもんね。ここも見てないとこちょびちょびあんねんな。危ねえ。この回は見たっぽい。ももさん。怖いもの見たさパイプ店。あばっ。あ、来るな。監視カメラにあれ見つかるとマジでやばい。行き過ぎ先輩さん。お化け屋敷の思い出といえば、すってんころりんしないように嫌な。あ、ヒューズゲット。あとはライダーチャンネルさん。あれ、寝とった。あ、おはよう。ライダーさんおはよう。なんや、ライダーさん寝れるんじゃないですか。ほら、怖いやつだけど。このヒューズを地下のとこ埋め込んで、で、プラス、あれやね、潜水艦のバッテリーがあの部屋にあったから、入れない場所か。だからそこまで行くしかないんよ。それで勝ちです。なんかメモが。やめてよ、ここまで来て死にたくない。ライダーチャンネルさん。めっちゃメモあるやん。ちゃうのよ。携帯自体閉ざされてて、気づいたら寝てたのよ。ももさん。グロは無理だけどホラーは見たくなってしまう。これやったらまだいけるよね。いけるよね。やばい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 。あっぶね。すってんころりんしたわ。青さん言ってたら。ずっと抜けたな。綺麗に。ライダーチャンネルさん。夜勤で朝帰ってきて10簡単不今まで起きてたらさすがに眠いやろ。それは眠いっすわ。あやさん、それもしかもだってこの前まで熱あったんですよね。ももさん。今の何笑。今ね、多分なんか床がヌルヌルしてて滑ったやと思う。すってんころりん現象や。これ向こうまで持つかな、体力。ライダーチャンネルさん。やばい何か後ろから追っかけてきてない。やばい。やばい。セーフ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 。ダメでした。また来年お願いします。今のうちこっち今のうちこっちや。あいつまたヘリコプターの上から来るからこっち逃げんねん。ももさん。敵目の前なのにくすぐる。傾向に対策からの、あいつも傾向に対策して僕も傾向に対策だからももさん。余裕見せたのかと。裏の読み合い。あいつ裏回ってくんのよ。あ、やばい。使っとくか。で、ラジオこれ来てるまだバレてない。
ついにここまでステルスが見てごらん、あの首と肩が一緒のとこ、帰ってくれよし、オッケー。嘘だろクソクソー、巻いたと思った俺。来てる来てる来てる。モロさん。バレたバレたわらわら。いやーマジでこれ敵賢すぎ。来た、やばい、そこあかん一番来たらあかんとこ、そこ。あそこにおんな。一回見つかるとな、そこに潜伏するからな、結構。うわマジか、お前潜伏とかいうレベルちゃうやんお前突っ立ってたで奇跡的にバレんかったけど。やば、あそうか、動いてくれへんの、そんなアホな。もう一回行くか。じゃあね、これポンプしたいんや。ライダーチャンネルさん。待ち構えて。ちょ待って、もうここに住んでるやろもう上から来たか。そうだな、早く行き過ぎると回り込んでくるからな、あいつ。さあどっちや。あ、そっちか。もうそろそろ疲れてくれマジで。ああちょっとだいぶ産地がほんまにやられたくないねんけど。来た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 。いやいやいや、お前目いいすよすぎやろ。ほんまにこっからあかん、こっちじゃないこっちじゃない、あこっちライダーチャンネルさん。これは今から何をしようとしてたの。あるんすよ、ここでやるべきことが上の階じゃないと、階にある救命ボートをこれでキコキコしよう思ってたんですけど、スーパーリーン。いやー厳しいな。あーこれはいらんわ。多分さっきねこれで滑ったんやと思う。この上走ってあかんねん多分。
ってしまったからにはここに置いとこう。どうやったっけ、ラジオラジオちゃうわ、あれ多分向こうやったよな潜水艦のバッテリーやったの。結局こっちに行かなあかんねや。で潜水艦多分向こうやね。じゃあ待って、もうお前もうそろそろ飽きてくれ。そろそろ飽きてくれね。みたいな嫌でしょ、みたいな嫌でしょ。どっか行ったわ。まだ終われてる？終われてないよな。ふう。これでとりあえずここで使うか。結構主人公筋肉ありそうタンクトップこれなあなんで書いてる SV1913 ん。よっしゃ、できた。完成。あとはここのクレーンで吊り下げれば完成。クレーン吊り下げるにはなんかクレーン用のチェーンが必要やねんね。危な危なもう一個下やったっけな。ライダーチャンネルさん。チェーンなんてあるの？そうそうそう。そやろ。いや近いな、近いな。いやそっちやったか一緒に階段を登っています一緒に階段を登っていますよ。危ない行き過ぎ先輩さん。ロードオブノーレッジ。いやもうどんだけ上がってくんねん。おいマジかよ奇跡的にバレてないけど。まだ上がんねやろそこ
最上階まで来るつもりやのな。あ、違うとこ行った。あ、違うとこ行った。違うとこ行ったわ。今のうちに。どこやったっけ、ラジオ部屋。ラジオ部屋見つけなあかんねん。ライダーチャンネルさん。こいつは一匹しかいないの。そうやね、今の段階、そう一匹やね。1ゲームに1匹しかおらんけど、なんやろ、3種類おるよね、敵が。今はムキムキお化け。あ、1回か。ちょっとガクガクする。まあムキムキお化けやねんけど、あと青色のやつと、あと紫色のやつ、全部で3体ある。危な。何ここ。あ、ここはどうなん。もろさん。おもさん今日はもう寝るよ。今日寝るんすかいやもろさん。頑張って。ー、うん、頑張る。脱出したいもん。脱出したいねんけど、これな、電話もあんねんな。これ電話分かれんねんよ。いや、なんでそんなすぐ近く来んの。考えられんわ。あ、来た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 。あべっ。この回じゃないのか。ちょっと向こう行ってみるか。多分これ長いすればするほど敵の認知能力上がるやつやな。ひょー、ここまだ行ってないぞ僕。あ、行ってへんなここ。ほんまに。近づいてきてる。全然アイテムないぞ。ダメやん。いやもうここの入り組みをマジ半端ないよな。お前これ理解しろって用がやばいね。全然分からへん。ここは行ってないんや。
ライダーチャンネルさん。100% 迷子になるわ。もう迷子やもん。あ、ほんまに嫌な予感する。近い、めちゃくちゃ近い。どっか行ったな。ちょっと待って、ここほんまに分からへんねんけど。いやー、空腹とも戦いが始まったな。お腹めっちゃ減ってきたわ。ここは3階なんやんな。ここ全然分からへんわ、ほんま。電話で何できんやろ。救助とか呼べんのかな。もう走ってきたやろ。やばいやばい。来てる来てる来てる。ここってかもう戻られんねん。ここが、あ、ここや。3階やもんな。5階で死に逃げさえすれば。オッケーオッケー。あ、すげえロッカー。ここに隠れてたんやな、僕は。多分30分以上前に。あ、フレアガンや。僕使い切ったやつやんな。もう撃たれへんわ。そっか、これめちゃくちゃ生き残ってんねや。どうせやったら潜水艦で逃げたいけどな。ここやったっけな。いや、いっちゃん最初の部屋や。違うな。いや、これ来るタイミング早すぎん。えいや、マジ遭遇率やばいねんけど。こんな遭遇する。半端な。あ、ここや。どれもこれをはめよう。ポチッとな。よいしょ。これでほら、今3つクリア。あとバッテリーだけ。うわ、来てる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 。
そこに女。僕が猫背になって首めっちゃ痛いわ。痛たたたたた。いやマジでこれ長いできへんよ全然。ここにも置いとくか。グロースティック置いときゃよかったな。入れない部屋に入れない部屋前に。あ、ここや。よっしゃ。違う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 、ラジオ壊して、ラジオ壊して。ちゃうねちゃうね、ラジオ壊してくれあかん、姿見られたわ。たまにラジオを部屋の中に入れたから多分壊してくるはず。このほとぼりが冷めたら。 OK。 ふう。ほらラジオの音聞こえるやろ今。チュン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 って。ラジオの音がなくなったら多分扉は開いてるはず。ちょっとラジオ全然壊せへんあいつ。どういうこっちゃねん。ももさん。ちゃんとラジオも聞けるんだ、わら。そうそうそう。でラジオはあいつの気を引く用のアイテム。2回やったやんな。いや全然壊せんやん。いや壊してよ君。行き過ぎ先輩さん。もうクリア。いやまだいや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 、あんたラジオあんだけ流れてんねんから壊してくれよマジで。やばいこれバレたかも。やばいかも。てか無音からのラジオずっと流れてんのどうなのああ、いや横におる近い。マジラジオ全く意味ない
ちゃラジオノリノリやん。なかなかやりやがるな。いやまだ壊れてへんよ。あいつ何してんねん。ライダーチャンネルさん。このシリアスな展開なのに W 随分軽快な音楽ですな。ほんまに。やばいやばいやばい。近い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 。いやなんでバレんねんおい。おいマジか。やばすぎやろマジで。あれ切れた。なんかそんな追ってはこうへんのに、あそこに執着してんじゃん。もうラジオ普通に BGM なってるし。どうしよう。あいつに壊してもらうためにやったの。どうしたらええねん。あれ取れんかったらあれ潜水艦から逃げられへんで。どうしようかな。トントトン言うてんで。とりあえず向こう行こう。一回ライダーチャンネルリセットしよさん。遊んで陣取ってるね。う。ほんまに陣取ってるわ。もうずっと音楽聴きたんやろ。もうええわ聞かしたるわ。なんか目覚まし時計っていうか何やったっけ、なんちゃらタイマーみたいな、30秒後になるやつみたいな、それがな多分こっちにあったはずやね。どこにあったっけな。多分上にあったような記憶が。危な。多分ここら辺にあったような気がすんねんけど、なかったかな。グロースティックじゃなくて、ないんか。ここじゃなかったか。くそ。おいおいおい、マジ来んのすごい早いねんけど。どっちから来る。めっちゃ近いよ。多分移動したらもうこいつ後続けてきてんな。終盤なるにつれてなおさら難しいゲームになってんぞ。
くり探索できへん。もう気が狂いそうや。もう気が狂ってバカ野郎。いやでも来てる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 。ふう。もう一回ラジオ行くか。ほらずっと流れても船内ミュージックになってるもんな。よいしょ。ちょっと潜水艦で脱出したいんだけど。ここら辺にワーキングばらまいとこ。君パンさん。ももさん、こんばんは。お、パンくん。ね、私こと豚豚と君パンさん2人でブタブタ頑張ってるね。クリア目前で、潜水艦のあとはバッテリーが必要やねんけど、バッテリーがこの閉ざされた部屋の見える奥にあんねん。光ってんのがあんねんけど、あれを取るにはこの開かずの扉を鬼に壊してもらわなあかんねん。で鬼に壊してもらうためになんか音のあるもんを扉の中入れてんけど、バグかなんか全然反応してくれん。来てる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 。いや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 、なんでこっち来んねん。おかしいやろ。来てない？こうしてくれる？ももさん。扉の奥に投げられないんですか？包丁に来てらっし扉の奥に投げたんよ。扉の奥に投げたらバグか知らんけどなんか反応がおかしくなってもうて上がってきてんな。ももさん。ありゃ。だからもう一つ音の鳴るものを、あ、マグカップ、これだ。
ももさん。ももさんは私のことなのかな。パイプ店。ああ、パンクの挨拶。あ、来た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 。そうそうそう。でも僕とパンク2人で実況やってるんで、挨拶ね、したんですよ。してくれたんですよ。君パンさん。そうです。やばい。いや、お前さ、ほんと。君パンさん。索敵能力バカ上が初見さんなりないよ。ので挨拶しとこうと思って。わら。索敵バカ上がりやろ。ももさん。初めてチャット。使ったからよく理解できてなくて。ああ、なるほど。やばい。さすがにバレたか。いや。ももさん。すみません。いえいえ、そんなチャットを使ってくれてありがとうございます。こうやってコミュニケーション取れてるし。ね、初見ですって打つの結構。君パンさん。あれやもんね。もう死ぬと込みたくないよ。クリアもうして。死ぬとこって。冷静に立ち回りすぎてんのかな。ちょっとどうしようかな。なんか音鳴るもんもっとないんか。意地でもあいつがあそこ壊せへんぞ。めっちゃ音楽流れてるし。ちょっと待って、どうやって解決しよう。解決策がもう一つ他にバッテリーがあると信じて他を探す。もしくは救命ボートのチェーンを探しに行く。もう一つは、他に音の鳴るものを見つけて、それで開かずの扉を壊してもらう。そんなとこか。要するに一回あそこを離れて探索してないところを探索して、何か出たものでその方法の選択肢に当てはめるしかないってことやな。いかんせんね、移動したらそのままついてくるからな。だから長いはできへんのよね。ももさん。ありがとうございます。一重引用符一重引用符。ペコリ。おこちらこそありがとうございます。あ、ピピピピあかん。ピッおお、マジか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 。ピッピピッピうるさいなもう。これはもうあんまいらんねんな。なんか使えそうなもんないの。絶対探索しないとこまであんねんな。君パンさん。もしご迷惑でなければチャンネルの登録もお願いします。土下座お力添えよろしくお願いします。あ、そうですね。もうちょっとで100人いくんで、ほんまによかったらね。いたー。それかもうなんなら僕にかかってるけど
脱出できたらチャンネル登録みたいな。もう絶対死なれへん。いやいや、やっぱやめとこう。やっぱやめて。やっぱよかったらチャンネル登録お願いします。めっちゃチキン。やっぱなり続けるものじゃないとあかんよな。ももさん。いいですね。またここ行き過ぎ先輩さん。しゃあない、裏が作るか。いやそういうわけじゃない、そういう意味じゃないね。あなたみたいに何個もアカウント作ってやるっていうチャンネル登録するっていうわけじゃないんですよ。3階でまだ見てないところがあるのかな。ももさん。脱出したら登録させていただきます。わら。ほんますか。じゃあもう今日やめれないですけどいいですか。アグロスティック助かる。お嫌やで。きみパンさん。絶対脱出しろ。ブタブタ。ももさん。頑張りましょう。わら。きみパンさん。絶対に脱出したい。お前にかかっている。わら。あかん、もう海飛び込んでいい。それ脱出したらあかん。それ脱出したいねんけどあかんかな。もう嫌や、プレッシャーに耐えられんわ。ってことでここに戻ってきたね。もう一回このマグカップで引きつける作戦に出るか。いや、こんだけラジオなってたら気になるやろ。僕でも気になるのに誰が消せんのか。ふう、お腹の減りが尋常じゃない。ここ開けてないもん。にゃんの影からさん。寝れんかった。寝れなかった。おはよう。にゃんちゃんおはよう。こっち行ってないな。道ゾーン進歩ではありつつ怖さもある。にゃんの影からさん。おはようございます。おはようございます。ここは元から開いてんのか。にゃんの影からさん。皆さんおはようございます。これね、挨拶大事やから。もう消火器だけはもう一丁前に持ってっからね。大丈夫やな。あかん、どこにおるかわからなくなってきた。これどこやねん。一体どこにおんねん私は。あ、ここに戻ってくんのか。てかな、
完璧にアイテムがなさすぎるんよな。ないアイテムが、その例えばチェーンカッターしかり、チェーンもしかり、あとヘリコプターの鍵とかもないもんな。絶対あるはずやねん、このどっかに。ももさん、おはようございます。おはようございます。ここになかったら本当に厳しいよ。あ、来た。これはいやだよ、絶対死にたくないからね。止まるんじゃねえぞ。いやでもこれ収穫したぞ。大きいぞ。目覚まし時計やろ。アラームアラームアラームや。オッケーオッケー。もう足取り、めちゃくちゃ軽いぞ。よしよしよし。ああ、こっちに繋がったわけや。多分あっちには用はないと思うねんだけど、これでタイマーセットして、あそこを壊せるかもう一回試してみる。うわ、しかもここちょっと一回外に置いとくか。ちょっとこっちからあかんな、ちょっと出過ぎる。にゃんの影からさん、お返事ありがとうございます。ほんまやで、ありがたいな。さあ、あとは待つだけ。呼んでるぞ。足音が全く聞こえない。そっちからか。そっちから来たか。待ってくれ待ってくれ。ももさん、もっと騒がしくなった、わら。待って待って、追われてんねんけど普通に。おかしくない？おかしくないんだよこれ。おいマジかよマジかよ。話がちげえよこれ。きみぱんさん、にゃんちゃんおはよう。普通に追ってくるもんな。にゃんの影からさん、ぶっと。帰ってた帰ってた帰ってたよ。にゃんの影からさん、おはようです。お、貸してくれる？
いやだからさ、タイマー先にしよう。普通先タイマーやろ。まあ1のコマ先か。あ、やばい、危ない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 。ああ、あかんな。もうあとどこを調べてないかが全然わからんねんけど。あそこ絶対あかへんやん。どうしたんやねん。積んでる？お腹減ってきたわ。どうしよう。そうね、できるだけやれることはやろうと思うんですけどね。おーい、そりゃねえぜ。く取れるもん全部取る。来たね、こっち来たね。オッケー。てかあのタイマー壊したんかな。さっき外に投げたけど、次これ中に投げてみるか。ダメね。いつもチェーンカッター一般、チェーンカッターちゃうわ、鎖めっちゃくちゃあんのに今回ないんよ。今回全然ないんですよ。ここもアイテム全然ないしな。いや来たよ、こっち来たよあいつ。あ、こっちあかん。もうちょっと今のはごめん、ビビったわ。発揮し打ってビビりました。あ、開いてる。よっしゃ、取ったぞ、みんな
取ったぞ。皮膚やで。取ったぞ。こうやったら絶対に一瞬で倒されんから。来た。いや、どこ行った。大丈夫。取ったぞ。進展あったぞ。オッケー。よしよしよし、うまくいったうまくいった。ここにおびき寄せるか。あれを止めてるはず今。その間に僕は地下に行くと。どうですか。うわ、決して焦らず。やっとあそこ壊せたな。マジ卵エッグ様々やな。ほんでここをえい。ちょっとよ、配信がなんか一瞬大丈夫？みんな見れてる？なんか OBS が接続みたいな接続おかしくなったみたいな出てんけど大丈夫？にゃんの影からさん。おかしいで。今多分再接続中やと思うけどいけたかな。今ねゲームポーズしてるけど。ももさん。ありゃ。にゃんの影からさん。今大丈夫かな。ちょっと見れてるって送っとこブタブタ&パンくんさん。見れてる。いいっすか？大丈夫そうかな。にゃんの影からさん。イエスメン。やばいやばい。ここでかクソやろ。くそー。にゃんの影からさん。またや。にゃんの影からさん。またおかしくなった。え？見てへん見えへん。いやマジかよ、あいつやばいあいつやばい。
てる？あかん？ももさん。私は見えてます。あ、見えてる？にゃんちゅう大丈夫？にゃんちゅうの Wi-Fi を持ってしてるとダメなのか？それかこっちがダメか。他のみんな大丈夫かな？ちょっとあとはね、潜水艦のボタン押すだけなんや。にゃんの影からさん。今オケ。あ、オッケー。じゃあ今のうちにやばいな、電波も敵になり始めてきたな全てが敵になる。にゃんの影からさん。なんくるないさ。いる？いやー、そこ潜伏してるよ、もう。嘘でしょ。やっちゃいけねえことがあるぞ。よし。Launch sequence initiated. Sealing room doors. Pressurizing room. あ、扉閉まった。 Charging vehicle. 1分40秒耐えろ。 Charge level at 10%. ほらほら、こうか、こうなのか。こうなのか。次こっちやな。50%. ほらもう行きたすぎて。75%. こっちか。Charge sequence completed. Opening bay doors. Ready for launch. 待ってくれ待ってくれ。にゃんの影からさん。リアル感あるね。やばい。え、もういける？おお、入った。これ脱出成功？お Ready for launch. やばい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 って。すげえ。
エンドロールや。ということで皆様無事脱出することができました。にゃんの影から3。クリア。クリア。最後マジで怖かったんやけど。にゃんの影から3。いえ。いやナイス。にゃんちゃんライダーチャンネルルさん。おめでとやった。このう。にゃんゲームの影から3。やったー。このゲーム思った以上に難しいわ。うわ、しかも難しいし達成感やば。今度もう一回同じのやる言われても無理やで。パチパチ。君パンさん。すげえおめでとう。編集してたら終わってた。わら。やば。君パンさん。後で見返すわ。めっちゃね、やりごたえあったわ。いやぜひ見返して。もう死闘を繰り広げてたから。やば、最後アドリブでなんとかなったな。あれでなんとか封じなみたいな。なんか本能的にあの扉を死守しないとあかんみたいな。なんか興奮しすぎてめっちゃ噛むわ。ということで無事クリアいたしました。うわ、クリアしたんでね、ちょっとね一つ言わせてもらいたいのは、よかったらチャンネル登録高評価よろしくお願いします。そうだよ、日頃はね僕そういうの言わへんようにしてんねんけど、さすがに今日はちょっと言いたくなったわ。いやーよかった。でももう一回同じにゃんの影から3。もうやりたくないな。次はクッキングやね。そうやね。他にもなんかねホラーゲーム買いたいなと思ってて、候補に入れてるやつが君パンさん。よろしくお願いします。よろしくお願いします。候補に入れてるのはね、デビリーっていう主人公はなんていうの、妻と子供がいる、夫か男か、お父さんね。お父さんが主人公やねんけど、そのお父さんと一家族が住んでる一軒家がちょっと心霊現象が起きるっていう家で、家族が寝てる間にこうポルターガイスト的なこととか起こったりして、それを最終的に霊の仕業っていうのをカメラに捉えて、いろんな方法で食い止めると、その幽霊を退治するっていうゲームに今ちょっと面白そうやなと思って。で多分サマーセールで410円ぐらいで売ってたんかな。でも今406円ぐらいしかなかって買えんくてでもあと 4,5 円が足らなくて買えなかったから、またお金に余裕があったらちょっと買ってみようかなって思ってる。そっちもね結構怖そうあ実際クリアしてしまって、ももさんどっか行っちゃったんかなこいつガチでクリアしやがったとかそんなんじゃないかなね。なんか不調で見れてないやったら見返してもらえれば、僕のね死闘が繰り広げられてたんでよし、じゃあ終わりますか。このドキドキ感でちょっと寝られへんな。もう脱出系のなんか映画見た後やわ。うわ怖っ、このゲームクソ恐ろしいなマジで。最後の脱出が潜水艦エンドはなんだろう、脱出方法の中でもあれハッピーエンドか。巨人を肉肉ゴリラを振り切って潜水艦で脱出できましたっていう。い
逆に他の2つのヘリコプターと救命ボート、あれが気になるよね。なんか救命ボートあたり脱出したけど結局捕まってみたいな、やられてパッドエンドみたいな、そんなん起こりそうやからな。まだちょっと余力があったら他の脱出方法を試みるかもしれません。よし、じゃあもう2時になったんでね、今まで見てくれた人ありがとうございます。ゆっくり寝てください。ということで、モンストラム2生放送、一応エンドキミパンさんでお疲れ様でした。もしかしたら他のダイソーをやるかもしれキないけど、ミパンさん一応エンドで、おやすみなさい。はい、おやすみなさい。よし、じゃあ終わります。お疲れ様です。